引き続き雨漏りの調査なんですけれども、今横引き屋根が敷いてあるんですけれども、実際ですね、これ横引き屋根を張るには勾配が緩すぎます。今現状2寸勾配ないぐらいですかね。屋根勾配で今1寸5分から2寸ぐらいの間になってるんですけれども、横引き材が、こちらの雪国の方では最低2寸5分以上ですね。余裕を持って3寸から3寸5分あればいいんですけども、かなり2寸ない状態ですので、だいぶ勾配が緩いです。